4分でわかる、野田、福島の戦い。2、信長の要請により義昭が出陣し、9月3日に中島に入りました。信長は8日に天満ヶ森に陣を進めました。信長は先鋒隊に野田、福島周辺の川や堀を埋めさせ、土手を築いて櫓を立てさせました。そしてついに織田軍の鉄砲隊が野田福島に一斉射撃。三好軍は耐えられなくなったのか、信長に和睦の申し入れをします。ですが信長は拒否。信長はこの戦いで三好三人衆を殲滅するつもりでした。